おはようございます。5万発ダス次郎でございます。ということで久々長崎県でございます。今日打つ台5万発出る口。まだね抽選始まってないんですけども、これからざっくりね600はいると思います。そこで、抽選始まる前に何の機種打つかをちょっとルーレット作りましたので、今一応3択あります。ざっくり3択、はい、じゃあいきますよ。はい、スタート。何が出るかな。当園の誓い。当園の誓い、はい。ということで一期当選でございます。一期当選、はい。ちなみに3択は、一期当選、当園の誓い、第一。ドラムさん取れなかった時のためにルーレットやっとく、はい、何が出るかな。はい、ベガ立ちです。ベガ、はい、はい、ベガ立ちです。取れなかった時はまあその時考えよう。はい、ありがとうございます。はい、見ないでおこう。今ここの手の中に真空状態を作って抽選番号を変えてくから、いくよ。せーの、123、はい、終わりー。まあ、どの台でもね、出るには出るよ。ただ、選ばせてください。選べないけど、あんまり好きじゃない台でさ、おまかせて嬉しいですかって。あ、ズール1台ある。まあ、ワンチャンズールだね。あざっす、スローステージ0です。だいぶ繰り上がって、547番でございますね。一気通せ、一瞬見れてあげみよう。はい、無理ー。アズールレンも無理か。嘘だ。取れなかった時のためにアズールレンとか考えてたんですけど、マジで5万発を狙うんだったらの機種で行ったんですけど、全部埋まってましたね。やばいよ、一撃2万発出てんだから。あるよ、夢あるわ。アーマデジの中で寝台、破壊力ある唯一の台こちら。こっからビッグドリーム掴みに行こう。だいぶこっから5万発出るから、こいつは出ないけど、これと合わせて出しに行こう。でっかいビッグドリーム行きます。今日は一人で長崎でドコンチョー。ドコンチョー、いいっすか。77分の1なんでね、3000円でやらせていただきます。はい、ということでビッグドリームアマでございます。77分の1バージョンでございますが、これ隣駅でもね企画やってこれ打たせてもらったんですけども、めちゃめちゃ強い。弾は出るっていうのは分かったんですけど、僕自身は出してなかったんですけども、よろしくお願いします。1000円。じゃあまず初めにスペックの方をお話しさせていただきますと、まあ元々319だったビッグドリームが77分の1のアマになって帰ってきました。なので初当たりは77分の1で取れますが、これ難しいのがラッシュ突入率が 33% でございます。当たったうちの 33% 取ってるかどうかをこのジャッジメントで告知するっていうように変わりました。以前だとジャッジメントで宝箱に中身があったら大当たり右打ちって感じだったんですけども、今回当たったらまず右打ちをしてラッシュ入ってるかどうかをこのジャッジメントで決めるという風に変わりました。それ選択されるのが 33% でございます。で、右入ってしまえば 75% のループにはなるんですけれども、右打ち当たりの 40% が1600発取れます。なので破壊力がすごいよといった機会になりますね。で、今このモードではちょっと選べないんですけれども、このモードが抜けたら選べる入賞時ジャッジメント告知ボードというものが新しく搭載されました。まあ、何かというと、まあ先バレみたいな、もう当たりバレみたいな告知になりました。入賞時にこのビッグドリームが赤く光ればとりあえず当たりを取っているよ、で 33% 取ってるかどうかっていうのはその後分かるよといった感じになりますね。なのでこれ通常時何が重要かというよりかは、これジャッジメント時当たった後のジャッジメントがすごい重要で、基本的に3分の1なんですけれども、そこで2択になるのか、はたまたプレミアの1択になるのかで、3択の時でもチャンスアップが出るかどうかで右打ち入るか入んないかっていうのは決まるので、そういうところを意識していきたいと思います。じゃあ行きたいと思います。1枚目。まあ今のがまあまあまあ、あれチュートリアルですよ。こっからが本番ですから。 ありがとうございます。生まれたうなぎの妖精うないさんの地域への思いが込められたお守り。じゃあいただいたうないさん置いとくか。諫早うないさんのお守り頼むよ。うないさん、アマデジには定義がありまして、アマデジに2万円目入れてるやつはもう終わりっていう。77分の1で2万円目入れてるやつはもう負けよ。不甲斐ない2枚目。何をしてんだ俺は。俺は何をしに長崎に来たんだ。よっしゃやっと来た。あぶねー、長すぎだよ。投資1万5500円です。258回転、めっちゃ余ったね。これであと当たりは決まってますね。じゃあ、はい、これで当たりです。2ラウンドのボーナスを消化した後にここでラッシュ入ってるか入ってないか決まります。で、ここでチャンスアップで多分色が上がったりってはあると思うんですけども、今回はなさめかな。さあ、ここ3択勇気しかねえ。あとはね、チャンスアップね、
一番右がね音鳴ったりピュインみたいな音が鳴ったりとかね、中央が光ってたりとかするとチャンス、なんかチャンスあれ、あ一応左が光ってる、めっちゃ高速点滅してる、これここにかけるしかね、宝箱出てきたらラッシュね、お願い一発でいけ、うわっそこではない、あーダメだよ、こんだけハマって入んないのはダメだよ、本来ならね低投資でこれを何回かやるのはいいの、もうライトミドル並みに入れてこれは赤、勇気ある挑戦者でありたいわ、俺は埼玉県のビッグドリームと呼ばれたい、ビューティフルドリーマー、埼玉で一番強くなりたい、おいよっ早い、34回転いくよ、埼玉県のビューティフルドリーマーが、まあ総投資1万6500円ですね、何択、いやー3択、チャンスアップ、あーこれ一番弱い、これ 30% ぐらいしかない、逆あえて頼む、3分の1順調な感じを見せていってくれ、え一番弱いチャンスアップに行ったよ、はい、危な、行くんだ、じゃあいいですか早速、ここからは、まあ、ビッグドリームいつも通りでございます、転落の59分の1を引く前に24分の1を当て続ければいいという、まあ今ユニコーンとか前の前作のビッグドリームとかもそうですけど転落式になります、では行きます、で歌はもちろんダンスタイムで、ここでもう弾を作って次の319のためにどうにかしたい、ワン・ツー・シディ・シディ、やめてよもう回避して、嘘でしょねえ、もういい、意味わからん、意味わからん、わかんない、これで成功すれば残放流内に当たりがあるってことだからね、いきます、あーやばい、中指をすごく立てたい、なんか今キランってしたけどどうなの、何もないの、特にないの、当たってんじゃん、勝ちしてますよ、転落した後のザホリで引いてるよ俺、全部開けば、あまあ、いい800発ですね、嘘やん、今のおしゃれだったね、なんかあのユニコーンみたいにバーンって聞いてダンスタイムが流れるっていうね、エロいわー、なんか何これ、おお、マジ、あ、昇格あるんだ、嬉しさ満点やん、いやうますぎでしょ、これをやっていけばいいだけですからね、で唯一転落できるとしたらこの超絶申告ボーナス引く前に、引く前っていうかね、この800発が終わって次の当たり引く手前に転落は引いても大丈夫ですね、いやうまくいってるわ、じゃあ振動モードでしょ、神に動くと書いて振動モード、ボタンバイブ発生で歓喜、歓喜将軍お願いします、ここで、ね、まくるを最低でもまくんなきゃ、継続率75%関係ない関係ない、 OK ボタンバイブしと、皆さんが見えないぐらいにバイブしてた、いやすごかったよ、ビビってだけだったから全部行こう、なんか音が鳴るとかじゃなくてマジでクレイジーギアがぐらいでした、とりあえず5000発ぐらい出したか、ちょっとボタンバイブ難しいかも、保留覚醒モードでしょ、見やすい、見てわかる、保留、よっしゃー当たり、よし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 、宝箱3つね、40%、よし当たり、全部ね 40%、 まあ、じゃあ保留覚醒もうまくいったことだし、プレミアム GG モードするか、グッドゲームモード、とりあえずプレミアム GG、 いろんなプレミアあるよ、ボタンバイブしたり、キリンフラッシュとかないの、おプレミアはどこプレミア出たら4000、3600とかあんのかな、おえー、プレミア出てないのになんで、オーケー、とりあえずまくった、とりあえずまくった、ダメだよ、アマネジに2枚目入れてんだから出さなきゃダメだよ、保留連なのか、あいいね、無限時短ですね、素晴らしい、じゃあここで皆さんダンスタイムです、ワン・ツー・スリー・フォー、
本当にどうでもいい情報なんですけど、転落引いた時ここの最中、ここの上のアタッカーがチャカッて開きます。おそらく僕ここで引くと思うんですよね。で転落引いてよかったねってなるんですよね。転落したかしてないか、あほら転落した、今見えた、ほらほらよかったんだよこれで。多分今一瞬打ったと思うんですけど、パカッて開くんですよ。危ねえ。さあこれで、とりあえず投手分まくりました。いややっぱ強いね、出玉破壊力あるわ。青青で青んだけいいっす。青が転落の危機かもよって感じなんで、いいよ出た、カミングスー、左上プレミア出たぞ。全部開いてプレミア出たから 1600! ウォッホー、ウォッホー、これはね一撃2万発ぐらい出たのも納得できる。搭載してない、あーカミングスーカミングスーしか出てこない。おホリューレンこれワンチャン1万5000発あるんじゃないの、アマでアマであるんじゃない。本当に素晴らしい成果ですね、おもろい。もうだから左上のカミングスー見ようかな。いやーやばいって、やばい、頑張れ、あチャージ完了、ダメ落ちてる、あー落ちるね、いやまだあるまだある、なんか引ける気がする。ザ・掘り戻し間に合え、ゲー、いやー出たけど転落の方は引いてる。いや分かる、さっきみたいに復活があるかもしれない、キランって、いやー惜しい、いやでも十分十分素晴らしい、いいね、面白さに気づけたよしっかり。で出玉も十分戻ってきました。ちょっと一旦周り見てなかったら続けますなんか面白いから続けます。グイッてだー、投資的には4125発でしょ、で今持ってんのが4250発。いやーじゃあ行くか、ちょっと他の台ミニ開いてんな。うないさんレーダーも今ビンビンに反応してるね。まあ5万発出る機種、現実に考えてアズールレーン、これ最適解ですね。じゃあ第2試合アズールレーンで真たる武装を見せましょう。ドコンジョー、はい、ということで投資4125発、現在4250発と125発だけプラスの状態で来ました。海鮮と書いてロマン、君が望んだロマンだろこれが。行きますよってことでアズールレーンに移動してまいりました。まあ、ちょっとスペックややこしいのですが改めてお話しさせていただきたいと思います。基本的に41分の1で当たります。なんですぐ当たるかなと思いきや大半が証ギフトってアイコンが出てきて2ラウンドのちっちゃいボーナスになります。 来ました、これがもう41分の1当たっております。でこれが頻繁に来るんですけれども、我々が目指すのはその41分の1の当たりの中の薄い振り分けを取らなきゃいけないっていうのが一つあるんですよ。確率で言うのであれば499分の1でそれが取れますと。で499分の1を取ったうち、だから7ラウンド取ったうちの 61% でラッシュというね、結構狭き門なんですよ。だから実質ラッシュ900分の1ぐらいですかね。なんですけれども、まあ薄いところ引くのがうまいと定評があります私。まあ、注目予告は主にはもうエンタープライズさん関係ですね。エンタープライズゾーン、エンタープライズ SPSP に行くのかとか、やっぱいろんなところでエンタープライズの予告が出るっていうのをまず待ち演出の一つだと思います。次にまあメーカーさん柄のゼブラ柄ですね。そして最後ね、当落の時の覚醒ボタンですね。そちらほぼ当たり確なんですけど、一応 98% ですね。まあひとまずは先バレを待ちましょうっていった感じなので、マジで早めに狙っていければなと思います。何も起きず全て使い果たしました。3枚目です。やっぱやっぱ投資をしてなんぼですから元気にいこう。4枚目、本日最高ハマり叩き出しましたね、おめでとうございます。じゃあ光るまでずっとやっといてもらっていい、赤色のスパイスを入れてここに。ペペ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 、このビーム怖っ。しかもタイマーストックあるぞ、タイマーストックあるぞ、マジですぐ来たじゃん。タイマー何秒、スタンバイ42秒、ちょっと弱そう、やばいじゃん、来たじゃん。これチーズカレー、これ何、保留変化、ワッツカラー、金神社の武装を見せてください、金エンタープライズ保留、全然いい全然いい。あちょっと尾崎さん、ゲーム数が赤になってます。一応 50% ぐらいあるで、いやこれはやれる、やってくれ。よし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 、
今日一暑い、今日一暑い。もう一回、あー、オッケー、二回来た。熱っ、熱っ、熱っ。いやこれで一応 70% ぐらいはあるはずだったよ。海鮮と書いてロマン。いや行ってくれ、最強武装。今日初のエンタープライズです。いや頼む。で一番嬉しいのは覚醒、覚醒ボタンね。あーオッケーオッケーオッケー。相手は加賀か、この色は。あ違う、天城よ、一番強い。でこれバーンって覚醒ボタンだったらもうもらい、覚醒来い、なし。さすがに、よいしょー、あぶねー。うないさんも喜んでますわ、バイブと一緒に。さあここで 61% 取ってればラッシュになります。ここでピュリファイヤーが来るんですよ、ここでね。で色を上げます。青、緑、赤、虹とありますが、緑以外だったら正直サンキューです。まあでも緑で行く時もあるけど、やっぱ基本的に入る時は赤になってくれる。さあ頼むよ、お願いします。青越えて緑行って、緑行って、で赤になれば、赤になれば、赤になればいけるって。うないさん、うないさん、うないさんを取るよ、諫早の神。お願い、入れなきゃいけないんだ。あー待ってだよ、待って。 61% もあんだろ、あんた復活してくれ、復活。あ終わりだ、ロシアで止まりだったことない。いやー時間きついね、これ。もうね、外れで当たりパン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 取れる台じゃないんでね、本当に1回の当たりが本当に重要。でもアズールレイ俺ずっと打ってるけど、1回目絶対通常なので、2回目ラッシュ入るのね。これはねずっと打っててね、自分の経験則でそうなの。5555、あの次はラッシュ入るのはもう確約されてるんで、5枚目いきます。何度も言ってます、動画でコンプリート出したことある人間いません。パチンコは私が出します。いけっ、あないねー。タイムオーバーです。いや悔しいというか、パチンコって楽しいんですね。いつの間にか6時です。あっという間ですね、本当1日経つっていうのは。今日はね飛行機の時間、そしてレンタカーの返却があるんで帰るんですけども、ちょっと休みをちょっと返上させていただくので、アズールレイの続きはもう一回やっていいですか。やっぱねアズールで出したいわ、唯一コンプリートがねいけそうだなって覚えてる機種だから。正直こんなんじゃ終われない、再戦させてください。申し訳ない、こんな不甲斐ない結果で、すいませんが、お願いします。はい、ということで2日目です。今回は、PR 区北安へピークガーデンさんにお邪魔させていただいております。ザキさんもすいません、お互いね休日返上で。だけどパチンコってで仕事の日もそうだけど、もうお休みの日にも打ってるからそんなに変わらん。ただアズールレーンが納得するまで打ちたいということで、前回のままじゃいられないよねということで、追加でやらせていただきたいと思います。よろしくお願いします。1枚目。はい、ということで早速アズールレーン打っているんですけれども、まあ今回はね、あの特別編ということなので、ミッションポイントとかその云々勝敗とかは関係ないんですけれども、まあやっぱやりたいよね、自分が好きな台でいい加減出したいよね。アズールレーンって結構コンプリート見てるよね。ジャンさんも他も万枚5万発出してるよね。5万発出せとは言わん、なんかいいぐらいでいっぱい出て。でモードは前回と同じく先晴れモード選んでおります。ああそうだね、1日1回だからね、先晴れなんて1回で十分って言いたい。アズールレイが一番で決まるわけないじゃん。今までアズールレイ一番で決まった人見たことありますか。ありませんよね。そうなんですよ。2枚目いきます。もう何も焦る必要ないんだから、だって9万5000発でしょ、ね、それに対してのまだ投資5000発よ。9万プラスやん、9万発プラスやん、これで。おお、きた、今日初のおみくじ。しかも赤ちゃん娘いいんじゃない、いいスタート切ってるよ。いっぱい楽しむ。よしよしよし、おみくじとしてはまあまあまあまだいい感じで来てるね。まあ疑似さんは行きますね。キャラリーチ挟んでからの疑似さんかな。でここでセイレンゾーンとか取ってほしいんだけどね。あーラフィーロイヤル、まあまあ大会戦は取ります。ここで赤、赤取り、赤取りに
お、来た、エンタープライズゾーンじゃないこれ、エンタープライズゾーンだよ、はい、ドン、来たこれ、大吉です、青き航海に祝福を、これはある、全然ある、あ、キーホリーじゃんこれはもらったね、言ったでしょ、もう一発で十分なんだって、あとはもうラッシュ入るから戦いね、ちょっと長い、オッケーですね、ここもちゃんと赤になってるね、素晴らしい、天城赤隊、このまま行けば当たりでございますよ、大回戦の赤隊はそのまま行ったら当たり、だからここでなんか弾丸が入ってエピソードに行くことが多いんだけどね、完璧、エンタープライズエンゲージ、さあ行くよ、でエンタープライズで上がっちゃうとこの赤隊もなんか違うかった気がする、でもすげえチャンスアップにはなってる、さあここで上がっといい、まあまあまあ、まあ、もう今まで打ってきてますから、こんなんで当たらないアズールレーン僕は知りません、それはもうアズールレーンじゃないですから、ありがとうございます、復活よね、復活、あんな煽りして外れるアズレ、俺知らないよ、うわっラッシュだ、こんなことは間違ってない、ちょっと取って取って取って、ザキさん取って取って、こっち取って取って、ピーフロやはり当たりが一番よし、やった一発よ、すげえ、しかも設定してないですよ、カスタムしてないのでビーフラ来たわ、ありがとうございます、確定じゃん、ピュリファイヤースライム状態よ、あんなにさ遠かった、あんなに遠かった SS ラッシュがさこんな簡単に行くのよ、あーもうこれ絶対赤虹になるね、もうピーフラなってるから、こっから知り上がって、はい虹ね、ピーフラって時大体虹になるのよ、はい決めろ、ありがとう、素晴らしい、本当に楽しいのはここからだよ、どこかん開きペリファイヤーいきます、まあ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 コンプリート出すからね、全部やっていくんですけれども、まあ、共同先生からいきます、悠久のカタルシスにして、さあスタートさせていただきます、ちょっともう一発で目覚めましたわ、ここはね確変状態です、ラッシュ取った最初の1回目のね右打ちは確変状態なので、まあ、41分の1で当たりますよといった感じになりますが、まあ右打ちもこれで当たってる、当たっているんですけども、ここで右打ち 33% の振り分けを取れれば確変、次回までいき、これストーリーの方じゃないっけ、これ次も 33% 取りましたね、エピソード流れた場合は確変ボーナスになります、でちょっとねスペックの説明ねだいぶ途切れちゃったんですけれども、で右打ちこれは今確変状態 33% 取りました、それ以外だったら時短状態になりますので、そこで46分の1を引いていければ続きますという、いろいろねもろもろ加味すると継続率 90% でございます、まあねこの後万が一ね、万が一抜けてしまった場合でもお楽しみあるから、すごいよ、エピソードボーナス前後編使って私はあれエピソード継続してね、え保留練してるあれ3回エピソードあったんだけど、エピソード前後半そして新エピソードみたいな感じで3部作になりましたね、さあこっからね、こっからが始まるのが追撃ゾーンでございます、いやーここで速攻で当てたいんだよね、ないよね、じゃあ共同先生戻ります、でまだこの内部的にまだどっちかは分かんないんで、まあ、とりあえず当てればいい、当てるのが一番簡単、46分の1だとしても当てちゃえば関係ない、オッケーキーホルー当たり、しかも、エアーのバイブ吹いております、エアーのバイブ吹いております、これ共同戦線中は確変になります、ダメだもうダメだ、エピソードしか引かん、エピソードしか引かんよ、そりゃそうよ、エアバイブ吹いてんだから、でこのまま、振り分けにはよるんですけれども、まあ、確変引いてます、追撃ゾーンのエクストラになるか、もしくは規定回数だから85回で終わった後にこれエクストラになんないかな、でこれ駆け抜けた後ですね、駆け抜けた後にエクストラとして降ってくる場合もあります、青以上の保留はもう当たりです、もう基本的にはまあキャラリーチ行ってくれるかな、駆逐艦とか、まあ、いきなりパンって当たる場合もありますね、画面割れてコングラチュレーションみたいな、やばいよやばいよ、まだ足んない、まだ全然足んないよ、残り20引いてくれ、まだ間に合う、頑張れ頑張れ、1オッケーオッケー、ナイスカウントダウン、あカウントダウン今ゼロになった、なってないよね、
あ、オッケーオッケー、もう赤ちゃん。新芽自体は正直危ないんですよ。5割ないぐらいなんですよ。駆逐艦系列はね、5割ないぐらいなんだけれども、今チャンス目じゃない、チャンスのイルミでした。で、今しれっと青保留もあったんですけど、青保留ももう 60% 以上あるんで、もう保留、色保留変化マジで熱いです。でとりあえずワンパスまではさ、共同戦保留連取ってますね、これで保留連で、おーおーおー、獣王保留や、ありがとうございます。こぎ出せパラハラだっていや、そうよ、こぎ出せって言ってんだから歌詞的にはこうだろいやー、なんか全然追撃ができてないな。まあでもいい、まんべんなく当たってくれてる。あやなみチャンスアップ待ってくれ、あやなみ。でもこれ1回戦で来たってこと、うわエピソードじゃん、どっちあんのかよあれ一瞬外れたと思うんだよねホワイトアウト。いやー、うまくいきすぎてるなこれ。はい、よいしょ、決着つけようかズルレ。はい、2回目、すごいすごいすごい、止まんないよこれ。次は出たらセイレーン入ります。ちょっと怖い、ちょっと怖いな、ちょっと怖いな。あーもうこれね、あーこれもう気持ち的に確変状態と思うしかなくなってくる。大丈夫大丈夫、ちょっと待ってくれ、ちょっと待ってくれ、まだまだ耐えてくれお願いだって次当てたらって言ったじゃん、次当てたら、うわ終わる。あ、おお、続くの見たことないシャッターだもん。あーってことは確変だったってことね、見たことないシャッター、あぶねー。だからこれ内部的に確変だったってことっすね。いやーよかった、引き輪でよかった。ここは95回転さあ、じゃあこっから行こうか。セイレンモード、まあいわゆる一発告知モード、ゲーム数隠される、表記上は隠されるんですけど、こっちのサイド画面で一応見れることはできます。1万発超えました、ありがとうございます。あ、ちょっと朝早すぎてどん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 こう喉の調子が上がってきてるわ。で、ここセイレンモードなんですけども、図柄的に言っとくと2黒4金って覚えてください。何かというと、2で当たった時のボーナスの色が黒、そして4で当たった時の色が金だと、まあ確変濃厚だよっていう、あのボタンが、ちっちゃいボタンが出てきたりとかで、ね、もう本当にそういう一発告知系、完全告知みたいなもんなんで。あれれれれれ、あれれれれ、あ、これこれちょっとね、疑似変動してるね、これ。これなんで疑似変動してるかっていうと、今見れた、みんな今なんで今疑似変動してるかって、基本的に図柄が進むとピタッと止まるのに、今ちょっとはっはっはってちょっとふわふわしてたんですよ。これが内部的に、まあ、さっきの共同戦線で言うと、まあ駆逐艦のねキャラが出てきたりとか、なんか演出が起こってるみたいなイメージなんですよ。これを見るのが楽しい。で、だからあの図柄のふわりをちょっと見るのも大切なんだけど、そこで出てきた時にボタンを押すと、回転数隠されてるとこが急にゴーゴーランプ出てきたりとかするんですよ。そういう楽しみ方がある。これはもう追撃成功。あのね、自分でもびっくりなんだけど、アズールレーン情報量えぐいのよね。これね、ぜひともジャンさんに解説してほしいんですよ。僕じゃあ覚えきれん、これマジで多い。まず図柄のふわふわを見つける、もうビンゴと一緒、ふわふわを見つける。まあいきなり当たる時もあるけどね、全然ちょっと分かりづらいよって方は、あのこのこっち側見るといいです。ゲーム数進んでないって分かるんで。あ、俺だよね誰か分かんない。2の時にボーナスの色が黒だと確変なの。そう、2黒ね、2黒4金、この法則覚えておくとマジでね、うわ確変じゃラッキーって思えるから。おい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 、これめっちゃ漕いでるぞ今回。あれちょっと今ずれたね、あれ出たね、おかしいね、今ちょっと音ずれ起きましたね。虹色金、クリファイヤーでもう虹色を出してくれ。ここは一応保留が出てくるからね、わかるね。ギターソロ入ってるよ。で頼む、まだやりたい、まだ楽しみたい、まだセイレーン楽しみたい。これまずいね、これ残り回転数わかんない。まあこれボタン押せばわかります、こうやって見ると。うん、あと30回、悲しい、危ない、戻して。いやまだいけるよ、これ波に乗ってるもん、このラッシュは。頑張れ、耐えろくれ、俺にもうちょっと楽しむ力をくれ。
楽しさを分けてくれ。やばい、悲しい終わりするんだよセイレンって。もうあいやまだ分かんない、ライブ的に格変の場合もあるから、まだ続いてほしい。格変だと信じて。うわあ、ただこっからが楽しいんだ。アズルはこっからが楽しいの。まず一つ目の楽しみはこの残保留4つで当たりを引っ張ったらそれは一番いい。46分の1を引っ張ってれば一番いい。お願いお願い、ちょっとお願い、煽って煽って。あーなさそうだね。はい、ということでじゃあこうなりましたと。こうなった場合はアズールでラッシュループチャンスというものに入りまして、46回転46分の1を当てなければいいだけ。すごく簡単ですね。それをすると U タイムが発動してまたラッシュに戻りますよと、まあ、いわゆるラッシュではないんだけど正確に言うと時短が付与されて、まあ、ほとんどラッシュに戻るよといった感じになります。まあまあここはもうレンジローが輝ける場所、当たりを引かなきゃいいだけ。危ないですね、1回転でマジで当たり引いた可能性やばいよ。で当たり引かなきゃいいだけっつって1回転で当てるやつおらないって。危ない危ない危ない、よかったよかった。今のであのアラート音みたいなのが鳴ってピュリファイヤーちゃんが来るともしかしたら当たり引いてるかもよ、終わっちゃうかもよの合図です。いやこの仕組みがマジ天才的だね。だってちょっと弾は減っちゃうけどラッシュ戻んだったら別にさ全然耐えれるしね。まああと他のね、あのだから当たり引いてないよって言ったあのちょっと待ってね、まあここでやってみよう。ここでボタンを押してイーグルが光れば当たりは引いてないってな。オッケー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 。あぶねー、今の光ってなかったらあれ俺もしかしてもう当たり引いた可能性がある。これピュリファイヤーの演出で未来選択入って多分継続かな。オッケー形成。あぶなマジでこれイーグルマジで光ってなかったら発狂してたね俺。残り10からマジ気合の入れ所だから、それまではもう当たっちゃったら仕方ないって割り切れるけど残り10回転以内に当たったら本当に辛い。シンナルこれが危ない、このタコが危ない、これ危ない、ボタン連打します。やばいやばい、ちょっとイーグル光ってないです、すいません。オッケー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 。ここからだよ。よしよし残り10。やばいねこれはマジで。いやこれがねいろんなところに面白さがある本当に。いや残り10回転、残り10回転で46分の1を引ける確率は今ちょっと計算しますね、ゼロです。はい、ゼロです。もうでもあの焦ると本当に急に当たろうとするから当たるな当たるなって思うんじゃない、逆に当たれってさ思うとき当たんなくないですか。今その気持ちでいこう、当てよね、もう当てますわ俺、当てる当てる。あと5回転だからもう保留全部ここにぶっ込んだら当たり。まずいまずい、当たる当たれ当たれ頼む、当たってくれ。やばいやばいやばい、本当にイーグル光ってない、イーグル光ってない。当たる当たる、マジでお願い、マジここ形勢、いや絶対分かってる、モテ遊んでるだけだよね、お願いします。うわあ選択、うわあ引いてる、あと4回転じゃん。当たり引こうって 当てられるやついるかよ、そんな人いたらもうボロ勝ちやん。当てよ当てよ、うん、よー296回転ちょっと減らしちゃったから5000発近く8700発持ってる状態です。さあいいの来い、ほら全部割れた、ナイス。ただちょっとスタートはまだよろしくないな、こっから上げてけ、よろしく頼む。エンタープライズ、おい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 、そうやね、継続するときよろしく頼むって初めて聞いたぞ。何色、あら青なんだ。はい、こっから金が出てくるでしょう。うわ飛んだ、あ何色、また金、赤赤かな、はいはいはい、海が美しいと思えたことはないんだ、すいません埼玉県なんでね多分エンタープライズも、うん、で赤エンタープライズ保留でございますね。で赤点滅してます、加賀か、ちょっと怖いちょっと怖いけど、まあまあエンタープライズは来ます。今日の先晴れはいいぜ、ドン。タイトルがデフォっていうのがちょっと怖い、まだ全然負けられる。カットイン、まあ基本的に赤なんで金が出たら最高、外れる時は本当にこんな強くあおんないもん。ゼロ距離ゼロ距離、覚醒ボタンない、
カットインボタンお願いします。よおいった素晴らしい。それ今距離見た、加賀とエンタープライズもうゼロ距離よ、ゼロ距離であれ撃たれたら無理やって。ありがとうございます、埼玉県に祝福を。さあ重要なのはここから。さっきは、まあ、復活そしてねピーフラだったからっていうのはあるけど、基本的にねここ緑色にしちゃダメ、緑色にしちゃダメ。やっぱねこれ前回も言ったと思うんですけど、ラッシュ入るときはやっぱ赤になってくれる。マジでこの連打重要なんだよな。お願いします。で緑この辺で変わって赤、赤になれば全然アウト、ギリギリでよし。あるマジある、2連続あるぞ、やれる日。今日の先バレマジで調子いいよ、今日の先バレはいいぜ。え俺初めてかもしれない、復活とかないっすか、やっぱ入りますみたいな。いやいやいや赤、赤外すか、マジかよ、ショックがでかい、きついわ。それあんなに出てたのに負けたらこんなちっちゃくなるよ、ピー君。間違っていけ死ぬー、弾なくなりました。朝あんなに出た弾がお昼夕方とかけて全部なくなりました。でもアズレ面白いですね、もう勝ったなと思う出玉ですらこれ消えますから。3枚目です、旋回転、旋回転です。あーもうここ写真撮ってインスタ投稿しちゃおう。あーインスタ映えだねこれ、2万発飲まれてると一緒だから8枚目お願いします。いやお願いします。うわー終わった私の後悔はこれにて終了です。後悔しかない実戦でした。なんでこうなっちゃうかなね、笑ってるよいつも。うわ悔しい、言葉が出ませんね、もうアズールレーンは。でまたリベンジしたいとかね思うんだけど、もう気軽に言えない、あの台は相当の覚悟が必要。アズールレーン打つには皆さんもこの動画を通して伝えたい、アズレンを打つには相当な覚悟が必要。今月一応ね5万発月間としてやらせていただいているので、まあ、狙いに行ったことに関しては間違いではなかった。癒しだね、最後になんか癒しの動画でも撮って帰る。で最後に一つだけね、P アーク北寄せ P 君ガーデンさんはこのドッグランがあるのでねワンちゃんも遊べます。ありがとうございました。はい、ではちょっと出玉紹介していこうと思います。ちょっと明るく見えますがもう夜になっております。この時点でずっと奪ってるボックスここですね、エンエンの消防隊ゴジエバなどこう4台5台そしてまあ3台機種、3台から5台機種がねまとまってるボックスになるんですけれども、ここの複数台機種ボックス埋まりも早くこの時間まで粘っていらっしゃるということで強かったと思います。そして何よりもまあやっぱメイン機たちですね、エヴァシードドンとあるんですけれども、ここもねずっとフル稼働でやっぱこの辺りもうメイン機として扱っているところとても強かったと思います。でね最後ここですね、リゼロそしてスマパチのレイブユニコーンのこの3つのボックスなんですけれども、ここもねとてつもなく強いですね。はい、ということで以上出玉紹介になりますが、久しぶりにお邪魔させていただいたんですけど、今紹介したところ4ボックスぐらいかな、もうメイン機どんどんどん、そして新しいバラエティのね3台から5台機種この辺も力入れていてもう全体的に強かったと思います。ということで以上出玉紹介になります。レンジローのアズルレーンはどうなったんでしょうか。僕といえば、まあ、打つのだろうなと皆さんも思ってるかと思います。魔法少女です。おお、バイブった、レインボージョン、こんなことあっていいんですかね、海の手の世界で。おっしょ、おっ、ああ満月長くない、うえっ鳥肌立ったぞ今、なにこれ気持ちよすぎんだけど。最後までご視聴していただきありがとうございました。いやー5万発出すっていうのは難しいですね。コンプリートね、何それ食べれるのみたいなね、いつか出せたらいいなと思うけどもね、それが多分充電後かもしれないです。あした